さあここからはロアッソマガジンのコーナーです。早速 J2 第26節釜玉アーレ讃岐戦のダイジェストからご覧ください。台風による影響でキックオフの時間が1時間遅れた J2 第26節アウェイ釜玉アーレ讃岐戦。ロアッソは前半28分、4番ディフェンダー園田のロングボールに抜け出した17番フォワード斉藤のクロスに20番フォワード澤田、これは讃岐ゴールキーパー石井のファインセーブに阻まれます。33分には38番ミッドフィルダー橋本のロングシュート、ゴールキーパーが弾いたボールを斉藤、41分には23番ディフェンダー倉川澤田とつないで斉藤、そして44分、27番フォワード中山のパスに斉藤、中山がゴール前に送った浮き球のパスを斉藤がうまくトラップしてシュート。斉藤の9試合ぶり今シーズン5点目となるゴールでロアッソが先制します。前半を1点リードで折り返したロアッソでしたが、後半流れはホームの讃岐へ。44分、かつてロアッソにも在籍した33番フォワード木島のクロスに23番フォワード高橋のヘッド、さらに3番ディフェンダー藤井、ここはゴールキーパー畑、そしてディフェンス陣の懸命の守りでロアッソなんとかピンチをしのぎます。しかし後半アディショナルタイム、讃岐は高橋のクロスに藤井のヘッドでゴール。勝利目前だったロアッソ、試合終了間際の失点で同点に追いつかれます。試合はこのまま1対1の引き分けで終了。ロアッソは勝ち点3を手にすることができませんでした。それでは J2 第26節を終えた時点の勝ち点と順位です。ロアッソは6勝10分け10敗勝ち点28で現在19位です。ロアッソ熊本、次の対戦相手はジェフユナイテッド千葉。ここまでの成績は10勝9分け7敗勝ち点39で6位。ここ6試合は3勝3分けと負けがありません。 J2 第27節ジェフユナイテッド千葉戦は8月17日日曜、ホーム馬鹿な予かなスタジアムで午後7時キックオフです。今回はこの千葉戦に向けて17番フォワード斉藤和樹選手に意気込みを聞きました。まずは先日の讃岐戦、引き分けという結果でしたけども、率直な感想を。自分としてもチャンスがやっぱあったので、2点はやっぱ決めれたと思うんで、部分で結局最後にやっぱ追いつかれたってとこで、自分がしっかり決めてればっていう、そういうふうに思いました。前半44分には、先制ゴールを決めましたけども、あのシーンをちょっと振り返ってもらえますか。ユートがいいパスもうくれたんで、自分はトラップして打つだけでした。これで今シーズン、5点目になりましたけども、5点目というのは自分の中ではどうでしょう。やっぱりちょっと少ないので、チャンスをしっかり決めてもっとチームに貢献していかなきゃいけないなと思います。この讃岐戦で、斉藤選手は J2 リーグ戦通算100試合出場達成と、おめでとうございます。ありがとうございます。プロ、4年目での記録ですけども、この辺はいかがですか。試合に出してもらってるっていう、ありがたさもありますし、それだからこそ自分はやっぱ結果残さなきゃいけないし、でもまだこれが通過点だと思うので、これからもっと試合に出てゴール決めていかなきゃいけないなと思います。一つの節目だと思うんですけど、なんかこういう節目の時はちょっとお祝いをするとか、そういうことあるんですか。なかったですね。特には、はい、なかったです。この100試合、出てきた中でこう一番印象に残ってる、試合とか、あるいはゴールシーンというと。自分はあまりドリブルで突破してゴールっていうのはないので、2年前の天皇杯
のグランパス戦でドリブルで決めたのが、まあ、印象には残ってます。お確かあの年は天皇杯で3点決めてますもんね。そうですね、はい、3点。さて話は変わりますけれども、斉藤選手と同じフォワードのポジションには、今シーズンから澤田選手、元日本代表の牧選手、そして7月の末からアンデルソン選手が加入しましたけれども、その辺のこうポジション争いというのはどうでしょう。まあ、もちろんフォワードなんでポジション争いというのはあると思うんですけど、まあ、誰かと比べるというよりは自分のいいところを出してアピールしていきたいなと思います。まあ、試合によってはいわゆるこう一番前ではなくてちょっとサイドの方になることもあると思いますが、はい、そしてそうなった時にもやっぱりしっかりコンビネーション前線でしっかりいいコンビネーションができて、まあ、いい攻撃につなげれるようにしたいなと思います。さて次はホームにジェフユナイテッド千葉を迎えての一戦ですけれども、第1クール3月の試合は確か3対0で完敗でしたが、千葉というチームにはどういう印象を。まあ、一人一人は技術が高いなっていう印象でした。じゃあ最後にその千葉戦に向けて意気込みをお願いします。まだ最近勝ってないので、まずはこの部分で絶対負けないようにして、でハードワークしてやっぱり自分たちは勝ちにつなげていかなきゃいけないと思うので、そのために自分がゴールを取れるように頑張ります。期待しております。頑張ります。